友達と待ち合わせ。あさみちゃんまだかな。あさみちゃんだ。魚お姉さん、俺と一緒に遊びに行かない？あ、ナンパされてる。無理です、私友達と約束しているので。いいじゃん、遊びに行こうよ。あ、遊びにって言ったってどこに行くんですか？カラオケ、絶対に楽しいよ。はあ、本当に楽しいんですか？ちょっとついていきそう。ねえ、行こうよ。無理です、約束している友達に申し訳ないですから。じゃあ友達に送るドタキャンメールの内容一緒に考えてくれます？ついていくこと確定。あ、地元の先輩から LINE で今すぐ来いって言われちゃった。え、悪いけどやっぱり帰るわ。はあ、なんでよ。カラオケ行こうよ。しまいには自分から友達のくしゃみに耐える。チクショバーロー、どうなってんだ一体全体。まったくこの世の中考えられないことが平気で起こる昨今、うかうかしてらんねえ。誰のせいなんだ本当。くしゃみの跡がうるさい。 お手伝いに耐える。この階段を登らなきゃいけないのか。大丈夫ですか？手伝いますよ。いいのかい？じゃあお言葉に甘えて手伝ってもらおうかな。出馬します。当選おめでとう。やった。おかげでエレベーターを設置できたよ。ありがとうね。こちらこそいい経験になりました。毎日耐えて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 たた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 たエコの日常。みんな聞いて、こないだカレーうどんを食べるときにつけようとした紙エプロンが途中で外れてカレーに使ったよ。取り出すときにカレーが跳ねてシャツについたよ。お疲れ様。次回もお楽しみに。もし可能であれば、チャンネル登録・高評価を。いや、やっぱ何でもないです。